バーチャルゲーマーキズナアイです。今日はこちら 1000m ゾンビエスケープやっていきたいと思います。ちょっとまだやったことないんですけど、ま、とにかく最大 1000m でどこまでゾンビから逃げられるかっていうゲームですね。ゾンビが大量に出現、画面をタップするために度に軸足が変わるぞ。タイミングよくタップして移動していこう。はい、待って、むずくない？無理よ。なるほど、全然0メートルなんですか。ねえ、見て、ちょっと今取れてなかったんだけどね。248いったよ。よし、頑張るぞ。よいしょ。どっこいどっこい。お、いい感じじゃん。いいね。よいしょ。やばい、あかん。あかん。だめ。あー、すごい。1、2、よいしょ。真剣にやると無言になる。やばい。頑張って。はい、1、2、あーよく上手。ほいほい。1、2、よーよ。1、2。やばい。熱いよ。やばい。待って、やばいよ。助けて、ベベ。痛くよ。やばい。来ないね。いいね。あ、ねえ、嘘でしょ。結構コツつかんできたと思ったのに。自己新記録を目指しますよ。1、2。あ、まっすぐ歩く練習できる？はい、よいしょ。まっすぐ歩きますわよー。おい、ちょっと待って。自己新記録。やっぱね、こうね、無言でやった方がいいのかな。一回無言でやっていい？あ、動画的にダメか。頑張って。私はバレリーナ。そう、華麗にゾンビを避けますわ。おほほ。ボム。あ、すごい。何それ。あ、何それ。やっぱ当たっちゃダメなんだ、君。すごい。ボムあるよ。これで絶対自己新記録更新できるよ。だってボム使ってなかったもん。やばい、下手くそになっていってる気がする。1、2、ボムー。これ悔しくて何回もやっちゃおう。よし、いいよ。やばい、使いどころが早かったかもしれない。でも使わないでね、終わっちゃうよりは。まあ。ねえ、本当に怒っている。キズナアイまであと200m くらい。もう人間の人は私しかいなくなってしまったのね。なんということでしょう。嫌だ。ボブ違う。あー、ちょっとー。なんでやっぱ無言でやった方がいい。一回無言でやってもいい？怒る、みんな。無言。ほら、なんだかいけちゃいそうじゃない。
ほら。いやだ。やばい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 よ。やばいよ。ねえ、もう。ああ。怒ってる。怒ってる。喋りますよ。何？欅坂の話でもする？ひらがな欅ちゃんのね、アルバムに入ってるね。誰が、なんだっけな、ちょっとタイトル合ってるかわかんないけど、こんな成立誰がさせるのか的なタイトルの名前の歌がね、すごい好きで最近。あ、ここにゾンビを引きつけて燃やすっていう手もあるわけですね。あ、自分が燃えてしまったよ。なんかさっきの続きなんだけど、なんかね、初めにあの佐々木美玲ちゃんっていう、あのまあひらがなの曲だと割とセンターをやってる子がいる。で、その子が誰のせいなのかって言って、その後にあのラーメン大好き斉藤京子ですっていう、あ、ちょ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 っていう子が、あのこんなせいれつって言うんだけど、なんかそれのあのね、声がね、めっちゃね、なんかかっこいいの。あのひらがな推しっていう、なんかひらがなけやきの子が出てる番組があるんですけど、なんかそのやばいよ、最近だとスタジオでこう歌ってこうパフォーマンスしてくれたやつを披露してくれるんですよ。それでパフォーマンスしてたんだけど、よきよきって感じだったので、見てほしい、ぜひ見てほしい。いけるんじゃない、欅パワーでいける。やばいやばいやばい。ということで、結構ね、あのなんかずっとムカつくって悔しいってやっちゃう感じなので、寝る前はあんまりやらない方がいいと思うけど、結構ハマっちゃうので、よかったらみんなもやってみてください。それではバーチャルゲーマーキズナアイでした。またねー。